んこんにちは、むしょうかです。今日も合唱部、むしょうかが YouTube でいつも紹介しているバンダイさんから出ている生き物大図鑑のガチャガチャ、ついこの間もカミキリムシが登場しまして、1月では2回目になります。というわけで今回出たのは生き物大図鑑昆虫の中でも大人気シリーズのクワガタ0707というわけで探しに行ってまいりました。こんな感じで見つけました、クワガタ07。1回500円なんで100円玉をいっぱい両替してきまして、ガチャガチャと全5種類ということで、はっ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 5回回してきました。全5種類5回でコンプリートなるのかという感じにしたかったんですが、はぁ、今回もですね、まあ、こうやってガチャガチャすると、この色のついたビニールが見えるんですよね。だいたいこの色のついたビニールは、商品が区別されているものなので、同じビニールの色から別の商品が出てくることっていうのはあんまりないと僕は思っています。なので、まあじゃあとりあえず、5種類やから5回というよりも、一旦このビニールの色を見ながら回していこうと思ったんですが、黄緑でしょ？青でしょ？黄緑。青、青、青、黄緑。どんだけ青と黄緑ばっかりやねん。もう勘弁してくれよ。あのね、僕がこのクワガタ07のガチャガチャを見つけた時、結構パンパンに詰まってたんですよ。入れたてのガチャガチャって商品が固まってることが多いので、バカ正直に回しちゃうとこういうことが起きちゃうらしいんですよね。はい、黄緑。また黄緑。というわけで、なんとかこの後回して、ちっちゃいカプセルやけど青いビニールが見えないもの。そして、大きいカプセルやけど黄緑のビニールが見えないものも2つ手に入れました。ここまでで11回、5500円。勘弁してくれよ。まあでもこれでおそらく全種コンプリートしてんじゃないかなとは思うんだ。やっていこうぜ。というわけで、一番いっぱい出た黄緑。これから行きましょう。これがレアなわけがない。セロハン剥がし。一番出てきたお前は何や？オープンザガチャポン。ほう。なんか真っ黒でツヤのあるクワガタが出てきましたね。じゃあまずは説明書から見ていきましょう。バンダイ、生き物大図鑑、クワガタ07。ラインナップはこちら。1番、ウエストウッディオオシカクワガタ。2番、エリフスホソアカクワガタ、カッコメタリックグリーン。3番、エリフスホソアカクワガタ、カッコ銅色。4番、ミヤマクワガタ、貝。5番、ゼブラノコギリクワガタ、貝。の全5種類でございます。となると、こいつはウッディかな？開けてみよう。はい、パーツは全部でこんな感じでございます。胸腹部、頭胸部、大顎が分かれておりまして、それに対して触覚と足を6本つけていくという組み立てでございます。これは硬いパターンのやつやで。まずここをガッ、ここをガッ、ここをガッ、はまった。ぽい。んで、先に、触覚をはめていきましょう。毎度言ってるように、このクワガタカブトシリーズ一番むずいのは触覚です。このちっちゃい穴に触覚を差し込まなければいけないのが難しいんでごわす。そういう場合は、この爪楊枝を使ってはめていきましょう。差し、こむ。これ今日5体もやらなあかんのしんど。大顎をはめていく。よいしょ。あ、大顎ははまりやすいですね。ほんにゃりゃ。おい。で、次に足をはめていくんですけれども、足にはこのように根元に番号と LR が書いてあるので、これを見ながらはめていきます。さあ、足も硬いことが多いんですが、どうか？おお、はまりやすいですね。というわけではめていきましょう。というわけで完成しました。こちら一つ目。1番のウエストウッディオオシカクワガタでございます。いや、すごいね。もうやっぱクワガタシリーズは安定してきたね、クオリティが。これはもう500円ガチャのクオリティとしてはもう完全に申し分ないんじゃないでしょうか。うわ、かっこいいね。これ何センチあんねん。12センチぐらいか。ウエストウッディはだいたい最大で10センチ弱ぐらいらしいです。はい、こちら、ウエストウッディオオシカクワガタは、インドからミャンマーに生息するオオシカクワガタ族のクワガタだそうです。あんまり皆さんも生では見たことないと思います。なぜならこちらのクワガタ、一時期は最も高額なクワガタとして流通していたクワガタです。このウエストウッディは産卵させたりとか温度管理もすごい難しいし、羽化後1年間休眠したりすることから、なかなかブリードのサイクルを回しづらいというのもあって、かなり高額になっておりまして、ワンペアで20万円が超えることもザラにあるらしいです。小さい幼虫でも数万円で取引されたりするクワガタです。ですのでかっこいいとか何かが特徴的というよりは、そういったブリードの難しさから価格が高騰しているクワガタと言えますね。いや、フィギュアとしてもかなりクオリティが高いんじゃないでしょうか。これは楽しみですね。というわけで一つ目は1番のウエストウッディオオシカクワガタで、次は青や。青、これもよう出たわ。ちっちゃいカプセルから何が出てくんねん。セロハン剥がし、あんまり剥がれてへん。オープンザガシャ、カチンポン。おお、ミヤマじゃん、ミヤマじゃん。というわけで、ちっちゃいカプセルから出てきたミヤマに関しては、最初から顎がついているので、胴体パーツをガシッとはめまして、ここに触覚と足パーツをつけていけばいいだけですね。というわけで、組み立て方さえわかれば、こうやって揺らして、はい！おー、いいじゃん。
というわけで、二つ目は、4番の、ミヤマクワガタ、カイでございます。あら、いいですね、これ。多少本物よりはもちろん大きいですけれども、これ、遠目で見たら見間違うわ。うわー、すごいな。特にこの頭部の冠とこの目元のね、このへっこみ具合よね。ここ、ミヤマやわー、すげえ。はい、今回、ミヤマクワガタ、カイとなっておりますけれども、実はクワガタ02の時にもミヤマクワガタというのが登場しております。なんか、色とかで言うと、そっちもなかなか良かった気はするんですけれども、まあ、多少作り物感があったかなという感じはしました。まだ02の頃は足の形も標本みたいな形しておりましたし、ミヤマクワガタって本物は体に金色の毛が生えていて、見る角度によってキラキラ光るんですけれども、体の色もああいうキラキラにするのをやめて茶色と黒だけで塗ったという感じになりますね。やっぱりアップして近くで見ると本物のミヤマっぽさとはちょっと離れているなという感じはしてしまいますね。500円のクオリティでフィギュアに金色の毛を生やせというのも無理な話なんで、500円クオリティやったらもう十分なミヤマやと僕は思います。こんなん見たら早く夏が来てほしいわ。というわけで、二つ目は、4番のミヤマクワガタ、カイ。というわけで、あんなにたくさんあったカプセルも、青のビニールと緑のビニールを取り除いたら、残り3つになってしまいました。しかし、色ビニールが見えないでかいカプセルが2つと、ピンクのビニールが入ってるちっちゃいカプセルがあります。おそらくこいつに関しては、前の2つとは絶対に別の種類だと思います。ちょっとこれから開けていこう。セロハン剥がし。オープンザ、ガシャポン。上向きバージョン。ほら、いいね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 。というわけで、こいつも胴体をつなげた後、こうして、ほい！おー、いいね。というわけで、こちら3つ目は、5番の、ゼブラノコギリクワガタ、カイでございます。カイ？ゼブラノコって、あったっけ？ああ、わかった。一発目や。一発目のクワガタにあったんだ。まあ、確かにね、一発目のクワガタシリーズは、でかすぎたし、なんか、全部戦車みたいやったもんな。あれから今の技術を使って作り直したゼブラノコギリクワガタということですね。でももうこれは文句なしでしょう。いやー、こんな模様が入ってるクワガタって日本にはいないよね。めちゃくちゃ綺麗。このゼブラノコギリクワガタはマレー半島とかスマトラとかボルネオ、フィリピンなどに生息しているクワガタです。そこら辺のクワガタたちはかなり頻繁に日本に輸入されるので、このゼブラノコギリクワガタもインドネシアビに混じって入荷されることが多いクワガタです。名前の通りゼブラ、シマウマのような柄が入っているノコギリクワガタなんですけれども、ノコギリクワガタの中では最も美しいと言われている種類だそうです。比較的ブリードも簡単なようですし、成虫寿命も孵化してから半年ぐらいはあって、日本のノコギリよりも長いみたいです。ですので皆さんも気になったら飼育してみるのもありかもしれません。というわけで3つ目、5番のゼブラノコギリクワガタ、カイ。さあ残り2つ、ここまではいいのよ。まあだからまず4つ目は確定ではあるよね。一旦セロハン、こっからウッディが出てきたら笑える。オープンザガシャポン。よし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 。クマゼミみたいな喜び方しちゃったけど、シャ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 。おー、かっこよー。こりゃいいぜ。というわけで、こんな感じで並べて、よいしょ。うわー、すげー、この色。というわけで、ついに出ました。四つ目は、エラフツ細赤クワガタ、メタリックグリーンです。バンダイちゃん、500円シリーズでこの塗装できんの？すげえじゃん。うわー、綺麗な色してんなー。ここまで綺麗なのは俺1500円ガチャでしかできひんと思ってた。これすごいわ。ただやっぱりこの体の塗装に気合い入れすぎたのか、足は真っ黒です。メタリフェルは足にも色がついてます。この根元の方が黄色かったりするんですけれども、まあそれは仕方ない。おそらく制作陣もここの塗装頑張りすぎて、もうここで力尽きてたんでしょう。というわけでこちらのエラフス細赤クワガタ、図鑑ではエレファス細赤クワガタと書かれていることもあります。こちらはスマトラ島の高山部のみに生息しているそうです。細赤クワガタの中では最大種で、体長は100ミリを超えて11センチにも達するクワガタだそうです。よくこのクワガタ好きな人の中では、ドルクス系っていう黒くて太いクワガタ、例えばオオクワガタとかヒラタとか、ああいうクワガタが好きか、こういう細赤クワガタみたいな色物が好きかっていうので二大派閥があるんですけども、どっちかというと無償化はドルクス好きな方やったんですけども、大人になってからこれ見せられるとちょっとこれはかっこいいわ。というわけで今回の目玉でございましたね。四つ目は2番のエラフス細赤クワガタメタリックグリーン。さあもうこうなったら最後よ。こいつにもおそらく細赤クワガタが入っているんだろうけど、メタリックグリーンやったら終わりです。セロハン剥がし、うーん、途中でちぎれた。マジでこの動画はコンプリートしないと終わらない。オープンザガシャポン。どっち？どっち？あ、微妙な違い。よかった。
というわけで、手の上に並べて、せーの、よかった。おー。よかったー。というわけで、5つ目は、3番の、エラ普通細学型、銅色でございます。今回のガチャガチャのメインっておそらくこのメタリックグリーンのエラフスで、ネット見ててもみんなこっちが欲しいという感じなんでしょうけど、なんか無償化的にはこっちの方がすごいこう見覚えがある感じがしますね。おそらくこれぐらいの色の方が多いんじゃないかな。すごいこっちの方が見慣れた感じがあります。でも確かに標本箱にこうやっていろんなエラフスが並んでたりする写真あるよね。でもかっこいいね、この細長クワガタの仲間。確かに自分で幼虫飼育して土の中からこれ出てきたら感動するわな。というわけで5つ目は、3番のエラフス補佐学型銅色。というわけでクワガタ07、なんとか全種類コンプリートしました。いやー、先ほども言いましたけれども、もうこのクワガタシリーズの安定感は素晴らしいですね。もうあんな平田クワガタの足が短いみたいなんてことがなければ、大失敗することはないんじゃないかなと思います。特にこのエラフスすげーわ、めっちゃ綺麗。いや、ちょっとこういう綺麗なクワガタムシの飼育もしてみたいですね。で、今回無償化気づいたことがありました。実は今までのクワガタカブトシリーズって上羽が開いて飛翔ポーズを取れるフィギュアがほとんどやったんですけども、今回ゼブラノコギリ以外はなんと上羽が開かなくなってしまっております。まあ下羽パーツがもう最近はついてないですから、動画の中で飛翔ポーズを取らせることもなくなったんですけれども、ちょっとそれができなくなるのはそれはそれで寂しい感じもするな。だから飛翔ポーズは今後はプレミアム系に期待しましょう。というわけで今回紹介したクワガタ07、1回500円で全国で販売中でございますので、見かけたら皆さんも挑戦してみてください。ありがとうございました。無償化でした。Yes.